これが斉藤幸也、これや、これが斉藤幸也。どうも、斉藤幸也が来たので斉藤幸也で甲子園優勝してみた、やってみたいと思います。春の選抜です。若干ポイント漏れてないな、この世代な、若干漏れてない。ただここまで春の選抜時点で斉藤幸也はまあまあ育ってきている、なかなか育っている。さあ、果たして今大会で攻撃が見れるんでしょうか。いや結局さ、ディフェンスしかしないからさ、守備上げるっていう手あるのかなっていうふうに思ってきてるんだよね。若干その課金バリバリだったらまあいいんだろうけど、無課金で、まあ、弱者の併合するとしたら、もしかしたら守備上げるっていうことなのかなっていう思いも若干あるんだよな。これが斉藤幸也、このピッチングや。そうで、結局総合力で上回れば自動で点取れるから、なんかディフェンスな気がするんだよね。最近ハマってるのは格上に対して初回に、まあ、伝令助言あたり、助言盛り上げるあたりをぶち込んで絶対にゼロで抑えて、絶対に3人で抑えるっていう、そういうスタートを気にしてんだよね結構。いやマジでさ、全然攻撃しなくなったな。1年回して1回攻撃するかどうかかもしんないな本当に。であとはやっぱ守備をどこで飛ばすかだよね。こっちも楽したいからさ。さあまずは初戦7対0で突破。さあ2回戦いきましょうか。まあ、初戦はそんなにあれだったな、ポイント的にはそこまで強いチームではなかったね。さあ2回戦どうしましょうかと、ミートバッティングでいきましょうかと。なんか結構あれじゃない、ミゾット社員とさ、ショップ店員、あ違うな、職人か、なんかその辺がさ微妙に被っててすげえ使いづらいんだよな。なんかその辺のアイテムどうしてますか。なんかさ、投球系のアイテム来られても結構困らない。そんなにピッチャーって多くないじゃないですか。野手系アイテムを結構くれるんだったらまだいいんだけどさ、なんか選ばしてほしいな、2択ぐらいで。投手系アイテムがいいですか、野手系アイテムがいいですか、みたいな感じでちょっと選ばしてくれたら一番いいんだけどな。さあ斉藤幸也に秘密のアーダコードはぶち込んでと。ちょっとプロに入れたいな斉藤幸也は、さすがに1体ぐらいは。てか古田が来る率高くない、古田率めっちゃ高いんだけど。古田が6割ぐらいで、前田が3割で、あと誰だったっけな。あで工藤が1回来たんだけどスルーしたんだよな、なんかモブでいいピッチャー取っちゃって、工藤が1回かで、斉藤が今回1回、高木と秋山と上原見てないか。いやーなんかポイントで勝てるとすごい楽だな。だちょっと1万2、3000からやっぱ伸びないんだよな、そっからなんだよね。んで自前で持ってない鈴木がさ、スカウトで来た時なんかポイント伸びる気がするんだよね。ちょっと何が欲しいかって言われたら鈴木かもしんねえな、1匹もらえるとしたら鈴木が一番総合力がなんとなく伸びる気がする。スバルもなんかいいらしいという噂は聞いてるけど1回も使ったことねえんだよな。鈴木がまあまあ使い慣れてるような感触はありけり。さあここ踏ん張れるか斉藤、全然見てなかったけどな。さあショート、いやなんとなくやっぱりさディフェンス硬いといいかもしんないな。しっかりディフェンスでアウトを取るっていうのがポイントを盛る重要な点だと思うんだよね。なんとなく
いやでもディフェンス自分で振るとなるとすげえ怖いけどな、なんとなく。ただ結局得点って全部自動なんだよな。なんかポイントで勝ってれば打力なくてもなんか点取りそうな気がするんだけどな、ちげえかな。いやなんか都合のいいように楽したいように考えてるだけか。さあここはポイントどうなんだ。まあ栄冠パワーで同点、あーでコンボを結構漏れたんで逆転と。まあここもいけるでしょう。さあ勝負のディフェンススキップ、ただここよ、こういうところで先手先手でぶち込んでいく。強心臓切りの盛り上げ切りで点はやりたくないというところだね。ここはこれが斉藤が持ってるか持ってないかや、ここが試されるところや。あーまあ1点か、まあしゃあないでしょう、まあしゃあないと言ったところにしましょうか。まあしゃあないと。まあでもポイントここでね、総合力返していけばここからずるずるいかずに、ナイス。いやこういう守備が必要だよねやっぱりね、守備力必要な気がするんだよね。あと守備職人ばらまきで魔術師ゲット、その辺だろうな。さあ逆転したはいいがちょっと攻め立てられている。こういうところきっちり切る、それが持ってるか持ってないかや斉藤佑樹が。151キロ、これが斉藤佑樹や、これや、これが斉藤佑樹や。さあ一気に流れを持ってきたかと思えばまだまだ4対2という接戦。さあ切っていく切っていく、ピンチではどんどん切っていく、カードを切りまくり、ここしっかり抑えろよ。それがお前が持っているか持っていないかや、お前が持っているものはなんだ教えてくれ。おい、はいショート、よし、この安定感がいいよな。セカンドショートあたりが守備がうまいっていうの結構いいと思うんだよね。そして勝負のスキップをしたんですが1点失いましたと。ああいう満身がちょっと怖いんだよね、ああいう満身が 4,5 点ぶち込まされるシーンあるからね結構ね。さあ準決勝へ、さあ斉藤佑樹物語もそろそろクライマックスに差し掛かってきているんじゃないですか。そして3月26日に雪かきをぶち込むと、念には念をで雪かきをぶち込みますと。おー来たねこの格上、1000点ぐらい上行かれるか。あーなるほどね、結構行かれて2000点弱上回られてるね。これは初回のディフェンスなんだよ、こういう時に、こういう時にいろいろぶち込んでいく。さあまず助言をぶち込みたいね、助言ぶち込んでまあ一旦静観しよう。でこういう時に守備力高いっていうのが必要な気がするんだよな。下克上球児、ジャイ切りするときにディフェンス力が高いっていうのが必要な気がするような気がする。しっかりこれを3つアウト取る、ナイス。ヘビちゃんいいよ、魔術師ヘビちゃんいいよ。さあもう一丁セカン、そうわエフェってるね、これ若干エフェを感じるね、若干のエフェを感じたね今ね、2000点差の若干のエフェを感じました。そこでこっからずるっと行きたくないんだよな、2、3点ぶち込まれると結構きついんだよね。さあ三振で切って取って自動でゼロ、これはでかい。そして1点を先制、さあこれを守っていけ守っていけ、押し村押し村、ツーアウトとはいえ油断すると1点いかれるからな。これをしっかりゼロで抑えて、まあ、ちょっとポイントを盛るっていうのは必要な気がする。押し村、はいショートナイス、よしいいよいいよ。ポイントは詰めつつで、まあ、まだ1000点弱は離されているがなんとか得点という形でリードは保っている。さあここ励ますをぶち込んで
スタミナを補填しつつしっかりスリーアウトを取る、そしてポイントを詰めていく、これがスーパーディフェンス戦術。結局さ、あの攻撃してるシーン全く見ねえもんな本当に。今大会で攻撃したか俺、一回もしてなくね。まだ今大会一応3、4試合目ぐらいだと思うんだけどさ、一回も攻撃してない。はい、ナイスショー。よし、これはでかいよ、これはでかい。うわー、マジか。これは行くしかないでしょ、これは出動するしかないでしょ。さあ、ただ伝令が残っていない。ここは斎藤諦める、ここは斎藤諦めよ。結構飛ばしてきてるし、もうこういう戦術もないから、これが2大エース体制なんだよね。後ろで牙を突入できるっていう。ただ牙、フォアボールが怖いんだよな。牙の怖いところはフォアボールなんだよな、なんか。ただあそこは変えていいだろう、ここは変えるべきだろう。引っ張る場面じゃない、伝令もないしな。さあ、これは4対5と追い詰められてはいるが、ジャイアントキリングが目の前まで来ている。2000点差を覆して、ショート、ナイス。やっぱディフェンス強いのでかいと思うな。うわ、一回ちょっと守備重視やってみたいけど、なんか怖え。怖え、点取れなかったらどうしよう。いや、でもポイントで勝てば点取りそうな気がするんだよな。最初に、ナイスさ、ナイスさ、ナイスさ、これよ。ああいうのをしっかりアウトに取ると、ポイントがもらえて、失点が防げて、で、攻撃にも生きてくると。さあ、決勝進出。さあ、準決勝で、最後だけね、斎藤がちょっと譲ってはしまったんだが、さあ、決勝まで来ました。斎藤佑樹、新3年生春の選抜甲子園決勝。さあ、相手は準決勝結構強かったからな。決勝はどんぐらいだ？あー、そこまでじゃないね。栄冠パワーで若干返してコンボでどうでしょうか。コンボで、互角。さあ、イーブン。なかなかいい対戦相手じゃないか。さあ、対戦よろしくお願いします。総力上げてミート上げてっていう形にしてるが、総力上げて守備上げてみたいな、やってみていいけどな。やってみていいけど怖えな。さあ、斎藤優勝までいけるのか。まあ、ここは守備からいこう。さすがにイーブンだからな。さあ、いつも通りの助言をぶっ破して、助言ぶっ破して3人で抑えろよという意思表示、ベンチからの意思表示。初回試合スタートした直後に守備のタイムを取って伝令だったら、最初からベンチで伝えとけっていう話だな。伝え忘れたんでしょうね、おっちょこちょいな監督が。これが斎藤や、この伸びが斎藤や。うわー、マジか。いやー、でもそこはしょうがないか。これゲッツ行きたいね、これゲッツ行きたい。ナイスチェンジアップ、力入ってるよ。ナイス V スラ。危ない、危ない。いや、理想はでも内野ゴロ。よし、あー、それはまあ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 いいでしょう、やることやった。さあ、ここどうするか、攻撃するのかどうか迷っている、迷っている、迷っているが、ここはスルー。5、6、7番だったのを考えてちょっとスルーした。あれが1、2、3ぐらいから始まっていれば行ってもよかったんだけど、勇気のスルー。さあ、ここだ、あとは4点リード。ここを守るか否か。さあ、まず励ますをぶっ放してスタミナを補填、さらにここはすごく盛り上げるでいいでしょう。ワンアウトだしね、ワンアウトだし、ツーアウト分取らなきゃいけないから、ここはすごく盛り上げるを使っちゃっていいでしょう。さあ、ここゼロでいったらもう見えてきたよ、もうフィナーレはすぐそこ、グランドフィナーレは。フォアボールやめて、ナイスショー。これなんだわ。いや、ディフェンスが強いって絶対強い気がする。そしてスキップと、最後はスキップで優勝と。斎藤しか勝たん、斎藤佑樹しか勝たん。
うわでもディフェンスありな気がするな。違うかな。さっきのさ最後のさあのショートゴロも取る取らないで全然違えもんな。あれが抜けちゃうとあの物理的に1点を失って間接的に総合力も失うでしょ。ただあれがあそこ取れるとさ失点もしないし目に見える失点もしないし総合力も盛り返して攻撃にも使えるっていうさ。っていうか今大会攻撃したか。今大会一回も攻撃してなくない。うわでもある程度ミーと C パワー D ぐらいはみんな持ってるからかな。どうなんだろうな。総合力数値で勝ってりゃもういいのかな。攻撃しなくて。そう考えると守備を上げるっていうのは結構必要な気がするんだよね。特に秋の大会あたりで。まあ総力をまず C まで上げるっていうのはぶらさないと思うんだよな。攻撃にも守備にも使えるから。でそっから今のところはミートを先に上げてはいっているんだが守備を上げてもいいかなと思っています。さあ今の現状、まあ、こんな感じだよね。 C か D ぐらいの平均型 C か D ぐらいの平均型育成、ただ総力上げてミート上げてという順番ではいっています。そして斉藤、まあ、赤は決してまあまあ強いで状態にはなっていると思います。さあ斉藤君の夏はどうなるでしょうか。さあ成長版も見てみますか。成長版ハイノーマル40、まあちょっと右上の方を開けていきたいなっていうのとそんな感じで進んでます。